夏は嫌いだ。そんな格好してたら当たり前だろう。悪いんですけど、何か冷たいものを持ってきてもらえますか？かしこまりました、未来の旦那様。何言ってんだか。未来がどうしたの？さあ、大丈夫ですか大地君。意地を張らずに。これに着替えたらどうですか？わざわざそんな悪趣味なの、普通の海パン用意してやれよ。これでも気を使ったんだけどね。ねえ、昨日の夜フレームハートさんと何かあったの？あるわけねえだろ。期待外れで悪かったな。面白がって様子見に来たってのに。だから遊びに来ただけだってば。どうだか。どこ行ったんだドリル。誰か助けて。ドリル。こんなとこで授業が役に立つとはな。まだ安心しちゃダメよアキアル。何をしているの？一刻も早くフレームハートさんにキスを。じゃない、人工呼吸をしなくちゃ。人工呼吸ってお前今わざと間違えたろ。そんなことより人命がかかっているのよ。さあ急いで。よし。何するんですのこの変態男。海なんて大嫌いだ。いい風だな。本当に昼間のお礼を言わなくては。それに謝罪もしなければなりませんわ。いいって、当然のことをしただけだから気にすんなって。できませんわ。人から受けた善意にはきちんと感謝の意を表さなければいけません。しかるべき振る舞いや責務を全うしてこそ真の貴族。私はただの見えっ張りの下賤なものになり下がった覚えはありません。それがフレイムハート家の誇りであり、貴族の生き方というものですわ。助けていただいて心から感謝いたします。すげえな。見直したっつうか、お前って本当にお嬢様なんだな。そんなこと言ってまたからかうつもりなんでしょ。違うって、マジに思ってんだから。では貴族としてきちんと礼を尽くさせていただきますわ。だからいいって。お黙りなさい日野明春。
シュートと一緒に奥をこっちに。よし、こうなったら後をつけてやろうではないか。みんなついてまいれ。次は交代。